レーム愛しちゃい受け付けません。はい、ということで始まりました中曽根泉のクレームは一切受け付けません、本日もですねちょっとうるま市の方から飛び出して、美味しいパンを、お届けしようかなと思います。ここはですね茶炭ですね、茶炭にありますパン屋さん、リンさんです。はい、ということで初めて私も来たんでちょっとお味の方は分からないんですけど、なんかこう調べてたらめっちゃ美味しそうだったわけよ。だからこっち初めてだけど、行ったことないけど食べたことないけど、こっち入ってみたいなと思って来たわけよ。はいで、なんかこれ冷凍商品だって、冷凍こっち、まあ、いつでも買えるよみたいな感じなのかね、多分ね。なんかこうやって食べるところもあって、なんかかわいいおしゃれな感じ、なんかお客さんもいたりね、ここで食べたりして。気になる商品あるよ。あ、こっち。まずチョコ好きなんで、言うてもこれかな、一番はココア&カスタードかな。うん、中の買う。冷凍よりは生派なんで。ね、かわいい。これうちの娘好きそう、買っていこう。リンのお尻、コーギー犬のリンちゃん飼ってんだね。リンっていうのはワンちゃんのあれなんだ。可愛くない、これ。リンちゃんカスタード&チョコクリームって中に入ってるので、これすごくない、これ。絶対美味しいでしょ。あ、待って、クリームパン好きばよ。またこんなしてからもう紹介するよ、また。ここはなんか蜂蜜に特化してるんですか。そうです、ね、生地がもうパン生地が全部蜂蜜がね含まれてるので、ちょっと時間が経ってもしっかりして。あ、 おすすめってちなみに何なんですか。毎週月曜日がメロンパンが安くなってて、うん、普段は250円なんですけど、はい、今日が110円になってます。すごい、買えってこと買えってことじゃん。一個お願いします。ありがとうございます。ということで、場所を移動して今からこの美味しいパンちゃんたちを食べたいと思います。まずは今お昼時ということで、この惣菜パン、これ名前なんだったかや、ベーコン、あんた覚えてる。あ、覚えてない。誰も覚えてないし、ベーコンチーズなんとかみたいな、あ、チーズベーコン、あ、トマトチーズベーコンみたいな名前だった。そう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 。で、これうちマネージャーにあげたいなっつってな話してたの、これ。ほら、あ、結構ハードパン系かも。ほら、あ、ベーコンがいて、でなんかマスタードみたいなのがここにペラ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 っていますね。これ見えるかな、これで。うん、クーブ、うん、チーズの香りがまず避けるの入ってくるのよ。ベーコン意外とチーズが塩味あるからか、そんなに塩味の強いベーコンじゃないな、これ。食べ応えはあるんだけど、思ったより軽いですよ、皆さん。いけますね。で、これコーンマヨ、大好きなイーちゃんが大好きなコーンマヨパンって書いてあったけど、どんな感じかな。この中にゴロゴロコーンちゃんがいる。何それだよね、コロコロコーンちゃんがいる。うん、うまいわ。うん、間違いないですね。なんか全商品に蜂蜜練り込んでるみたいなこと言ってたよね。それの甘さもあるのかな。生地も、まあ、もちろんトウモロコシの甘さの方が強いけど、ほんのり甘い。すごくバランスがいいですね。で、これかわいい。おー、チリチリチリ。これなんかワンちゃん飼ってるらしくて、あのワンちゃんの名前がお店の名前になってて、それでワンちゃんのこれお尻だって、わかる、尻尾、お尻、これ多分足かな。かわいい。それを割るの、私今から。ワンちゃんのお尻割るの、無理やん、無理やってん。ワンちゃんのお尻割るって無理やってん。私割るの終わっちゃった。あれ、でも何も入ってない、そのままのプレーン系なのかな。あ、いたいた、クリームパンナちゃんがお顔を出したぞ。いたいた、これクリームパンですね。はい、ちょっといただきたいと思います。これはハードとかではないんだけど、
みんなが思ってるのよりも2倍ぐらい抵抗力があるかも。あの、噛まないでみたいな、噛まないでくれるみたいな抵抗感がありますね。うんうん、噛むんだけどね。見て、これ美味しくないわけがないよね。これ絶対美味しいよね。絶対食べるよね。うん、チョコのさ、香りがもうこうやった瞬間から入ってくるわけ、風味が。なんかビターではないけど、いわゆる子供の甘いチョコまでもいかない。この真ん中ぐらいなんだけど、このチョコの風味をどこかで小さい時に食べたわけよ。っていうみんなの知ってるようなチョコの味。嘘、伝わるでしょ。ビターではないんだけど、すごいチョコパンなんだけど、チョコパンではないわけよ。わかる？若干だけ大人みたいな、なんかわかる？わからん？なんで？本当にちぎりパンからいけばよかった、チョコ行く前に。だってちぎりパンの方が味がほんのりな蜂蜜だから。今チョコ食ったらがっつりの甘みだから。おバカじゃん。これ1個50円っていうかね、安いよね、食べやすいし。これに蜂蜜の味がついてると、ほんのり。ほらほら言うてやろ、もうチョコなでしかしないんだよ。この歯の中に歯肉こびりついてるチョコチョコなでしかしないんだよ。これチョコパンみたいな感じするんだよ。チョコパンじゃないはずなのに。ここからはうちのマネージャーとスタッフが紹介していきたいと思います。これはね、塩パンあんこ。どうぞ食べてもらいましょう。これこんな感じね。うん、はい、たっぷり入ってますね、塩パンあんこ。はい、多分そんな感じの名前だったと思う。塩パンなんで、うん、塩、塩味がありますちゃんと。あんこあるえ、なわかりますか。なんて言ったあの、ちょちょ、分かりすぎてびっくりしてるんで今なんかあんこが入ってると、うん、あんこだけになっちゃうかなと思うじゃないですか。いやいや、思ってない。だって塩パンあんこなんだもん、最初に言ってるから。あの、塩味が感じてて、それは当たり前でしょ、塩パンなんだから。そこにさ、ちょっとビビって甘すぎない。あ、うん、それも当たり前だなそれは塩入ってるから甘すぎはしないよね。あんこの感じはなんかちょっともっと、あの、なんだろう、滑らかな感じなのか、ちょっと粗い感、粗めな。滑らかめです。あ、滑らかめ。でも粒はちゃんとあります。うん、いいね。はい、じゃあ次、続きまして、はい、うちの男性スタッフがいきます。はい、メロンパン。はいどんだけお前たち編集めんどくせえばっていういただきます。うん、もういただいてるじゃん、あんたどうですか。なんか人気の商品って言ってたよね。でも可愛いんだよ、可愛らしい感じ。ほら、こんな感じでね、皮が厚めで、食べ応えが。うるさんの正解のコメントも正解のコメント、はい正解っていうか、正解そもそもないんだけどあの、食べる予定じゃなかったからメロンパンのこれだけだったら食べれるかなっていうやつだけなんだけなんで。うんうん、あ、思った以上、分かったわ。結構全体的にここのパン屋さん、あの、なんていうの、固めかも、生地がね。そうなんだ。だってこれもだったし、多分こういうなんか一見なんだろうね、ちぎりパンって多分もっとふわふわだったりするけど、全体的に多分、まあハードじゃないんだけど、ハードまでいかないんだけど、そういう専、まあ、専門店でもないしね、専門店ではないけど、多分そういうのが得意なのかな、ここはね。でも全然美味しいけどね。うん、それはそれで全然美味しい。だからハードめとかが好きな方とかが、あの、行ったらいいと思う、ここね。めっちゃ美味しそう。でも、はい、これね、メロンパンの感じ。メロンパン、美味しかったよ。はい、美味しかったです。うん、甘いし、今回甘いね。なんかすごく砂糖がほら、振られてるところもあるじゃん。なんかザラメっていうの、あれ、あんな感じでもなく、ほのかに甘い。これぐらいの甘さ、好きだな。うん、あ、ということで、あの、これ食べるのはこれで終わりなんですけど、
実はあの後ね、なんか店長さんからもぜひ持って帰ってくださいってね、この美味しそうなパンちゃんたちをねいただいたんです。なんかブルーベリーのやつかな。お母さんとあの娘がさブルーベリー大好きだからチョコも好きだし喜ぶわ。ありがとうございました。いつ終わるのこれ。